人の俺、田中優斗は平凡なリーマンだった。営業成績は中の下、かもなければ不可もない。社内でも目立たない存在だった。そんな俺が変わるきっかけになった出来事があった。え、うちの会社の先輩たちが軒並み退職させられた？ああ、成果が出ていなかった年寄り社員はみんなお払い箱だとよ。優秀な社員じゃないと淘汰されるか。ノーノーとはしてられないな。結果を出さなければいずれ立ち行かなくなってしまう。そう悟った俺は心を入れ替え、懸命に努力するように。火事場のバカ力とでも言うだろうか。これまでの低たらくが嘘のように成果を出せるようになった。そしてとうとう俺は部署内でトップの成果を出せるように。とりあえず第一段階はクリアできたか。これまで身につけてきた営業スキルがあれば会社をクビになっても他でやっていけるだろう。けどパッとしなかった俺が部署内でトップになれる日が来るとは。人間意外と本気になればできるもんだな。田中くんすごいじゃん、トップ取っちゃうなんてさ。いや、それほどでも。あ、水原さん、元トップとしてどう？田中くんにトップを取られたらやっぱり悔しいってなるの？いいえ、別に。田中さん、たった一度トップを取ったくらいで調子に乗らないことですね。安定した成果を出してこそ真のプロフェッショナルですから。ああ、肝に銘じておくよ。いいえ、水原さん厳しいな。彼女は入社してからずっと俺にはあの態度だからな。きっと俺のことが嫌いなんだと思う。まあ言ってることは間違ってないし、これからも精進するさ。ちなみに俺に塩対応な女子社員は水原さんの他にもう一人いた。聞いたわ、田中くん。今月の営業成績がトップだったそうね。高城さん、どうにかおかげさまで。そう、これからも努力しなさい。高城さん、釣れない態度だね。部下が結果出したんだからもっと褒めてあげたらいいのに。あの人は誰に対してもそっけないからな。彼女自身が誰より優秀だから、それと比べると物足りないんだろうな。その日の帰り道、俺は家の近所の神社で参拝をした。もっと人の気持ちがわかる人間になれますようにと。営業として成果を出すにはそれが何より大事だからな。お賽銭も弾んだし、神様頼みます。そして翌日、俺の願いは叶うこととなった。思っていたのとは違う形で。水原さん、おはよう。今日も頑張っていこうな。隣の席の水原さんに声をかけた時だ。気安く声をかけないでくれますか。私とあなたは同僚であり、成績を競うライバルなのですから。ごめん。あー、また塩対応をしてしまった。本当は普通に仲良くしたいのに。え？なんですか？そのキョトンとしたような顔は。いや、今水原さんが後悔する声が聞こえてきたような。本当は塩対応じゃなくて普通に仲良くしたいのにって。この私がそんなこと言うはずないでしょ。妙なことを口走らないでください。もしかしてうっかり声に出てしまっていた？だとすれば顔から火が出るほど恥ずかしい。やっぱり心の声が全部漏れてるんだよな。今日の水原さん疲れてるのか。おかしいのは水原さんだけじゃなかった。田中くん、頼んでおいた資料はできた？はい、午前中に作っておきました。確認お願いします。ありがとう。それじゃチェックさせてもらうわね。レナさんの資料のチェックは厳しいからな。アラがあれば容赦なく追及されるし、良かった時も褒められない。やっぱりレナさん自身が優秀すぎるから、それと比べるとって感じなんだろうね。無知だけじゃなくて、たまには飴も欲しいけど。まあこんなものかしら。悪くはないというところね。ご苦労様。もう下がってもいいわよ。はい、それでは失礼します。問題なかったみたいだな。けど褒められることはない。この資料素晴らしい出来だったわ。え？田中くんは営業成績もトップを取っていたし、最近ずっと頑張っているものね。本当はたくさん褒めてあげたい。ぎゅーっとして頭をなでなでしてあげたい。田中くんだけじゃない。社内のみんな、とてもよく頑張っているわ。彼らのような優秀な部下と働けて、毎日がとても充実している。面と向かって伝えるのは、恥ずかしくてできないけれど。ブラボー、そして、マーベラスよ。高城さん、大丈夫ですか？何かブツブツつぶやいていたような、ブラボーとか言ってたし。別にそんなことは。早く自分の席に戻りなさい。もしかして心の声が漏れていた？だとしたら一大事よ。クールビューティーと称されている私の印象が変わってしまう。後に他の社員にも聞いたが、誰も高城さんの言葉は聞こえていなかった。あれはまるで水原さんと高城さんの心の声のように聞こえた。けどさっきの二人の声、俺にしか聞こえてないみたいだ。どうして俺にだけ？もしかして俺が神社で参拝をしたから心の声が聞こえるようになったのか？それからもたびたび心の声は聞こえてきた。田中さん、今日も一人でコンビニ弁当ですか？他の社員は外に食べに行っているのに寂しい人ですね。
ランチの誘いをしたいだけなのに、どうしてこんな言い方しかできないの私。田中君、今日はもう終わり？ええ、今から同僚たちと飲みに行くんです。羽目を外しすぎないようにね。そうなると社内のみんなに迷惑がかかるのだから。だけど息抜きは必要よ。楽しんできてね。もしこれが心の声だとすると、二人はどれだけ不器用なんだ。全然印象と違うじゃないか。しかし高城さんは厳しすぎて嫌になっちゃうよな。全然褒めてくれないし、あの人についていく気なくすぜ。それで言うと水原さんもツンケンしててとっつきにくいよな。社員たちは水原さんと高城さんの愚痴を口にしていた。そして間の悪いことに当人たちがそれを聞いていた。部下の社員たちが私に対する不満を。やっぱり私みんなにとっつきにくいと思われてたんだ。私だってみんなのことをもっと褒めてあげたい。だけどプライドが邪魔をしてどうしてもできないのよ。みんなともっと柔らかい態度で接したいのについ身構えてしまう。なるほどな。二人とも変わりたいとは思ってるのか。何か力になってあげたいけど。その日の帰り、俺は再び神社に参拝していた。水原さんと高城さんがもっと自分の気持ちに素直になれますように。俺が力になれるのはこれくらいだ。何かいい方向に転がってくれるといいけど。そして翌日、出社した俺の元に同僚が駆け寄ってきた。田中、えらいことになった。どうしたんだよ、血相変えて。高城さんの様子がおかしいんだよ。とにかくお前も見てみろ。あら田中くん、今日もちゃんと出社してきたのね。えらいわ、素晴らしいわ。朝起きて電車に乗って会社にやってくるのはそう簡単にできることじゃないもの。え、めちゃくちゃ褒めてくれてる。そうなんだよ。成果を出しても飴をくれない高城さんが、今日はなぜか箸が転んでも褒めてくれるんだ。始業時間が始まってしばらくした頃だ。すみません、寝過ごして遅刻してしまいました。今は大事な時期なのに申し訳ございません。おお、これは高城さんもさすがに怒るんじゃないか。いいえ、誰にでもそういう日はあるわ。自分の非を認めて素直に謝ることができるのは立派よ。それよりあなたが事故に遭わず無事に出社できてよかったわ。高城さん、人が変わったのか。いや、そうじゃない。もしかするとこれは昨日の参拝の効果じゃないか。水原さん、おはよう。さっきの高城さんの様子見た。みんなも驚いてた。その話やめてくれませんか。ああ、ごめん、仕事中なのに邪魔しちゃったか。そうじゃありません。私の前で他の女の人の話をしないでください。田中さんは私のことだけを見てくれればいいのです。え、水原さん、それはどういう。そのままの意味ですが、これまでずっと隠していましたが、私は田中くんに気があります。突っかかっていたのも構って欲しかったからです。なので私とだけ仲良くしてください。水原さんまでいつもと様子が違う。やっぱりそうだ、これは昨日の参拝のせいだ。高城さんと水原さんが自分の本心に素直になれるよって願いが叶ったんだ。だから二人はありのままの自分をさらけ出してるんだ。ということで田中さん、今日の夜食事でもどうですか。あら、そういうことなら私もご相伴に預かりたいわ。お気に入りの田中くんともっと仲を深めたいもの。本心だけになった途端、二人ともすごい積極的になってくる。というか二人とも俺に気があったのに、今まであんなに塩対応だったのか。本心をさらけ出した二人は社内のみんなにも受け入れられるように、そして俺に対しても猛アプローチを仕掛けてくるようになった。元はといえばこの状況を生み出したのは俺だ。だからとことん付き合おうと思っている。